アロハー、皆さんこんばんは。今日は音出てますか？あのよかったら聞こえてますかね？始まってる？音聞こえたらぜひチャットください。前回はもう出だしがねこけましたので前回なんと無音のスタートで始まってしまいましたがね、今日は大丈夫かな？早速皆さんありがとうございます。水江さんアロハー、白井さんも静岡からアロハー、そしてモーさんもアロハー聖子さん、はい、こんばんは。聞こえてます。オッケー、やったー、よかったよかった。もうなんかね前回面白いことになってましたね。アーカイブちょっとそのまま残ってるので、みんななんか自分家のパソコン壊れたんじゃないかとかって思ったみたいで、なんか音が聞こえなくて焦ったんだけどってすごい言われました。でその後私がなんか一生懸命白い紙出してちょっと待っててくださいとかやったんですけど、あれが実は真っ白で何にも見えてなかったっていうオチがねもう突っ込まれまくりましたけどもよかったよかった。私さこさんありがとうございます。そしてやすこさんも聞こえてます。ありがとうございます。健太郎さんだ嬉しい。今日はクリスマス忘年会ですから、皆さんお飲み物をご用意よろしいですか？ありますか？後で乾杯したいと思いますので。リコさんもアロハー、今日みんな挨拶すごいいっぱい書き込んでくれて嬉しいです。初めて見てる方もどんどんチャットがねあるので、そこに書いていただくと私が漏れなく読み上げると思いますので、時々ちょっと抜けちゃってる時があるんですけども、皆さんとねお話しするのがすごい楽しみでこのライブをやっています。そしてですね、このライブ配信始めたのはコロナ禍でちょうどですね2年前の12月の23日が1回目でした。本当は今日も23日にやるってこの間のライブで告知しちゃってたんですけど、ちょっと年末イベントがちょっと入っちゃってダメになっちゃったので、急遽今日にさせていただきました。やっぱり月曜日っていうことでね、皆さん集まってきてくれてよかったです。勘違いしてる人いたらごめんなさいと思ってたんですけど。加納さんこんばんは。まさえちゃん、まさえちゃんだって初めてまさえくまつまちゃんも聞いてくれてるんだ。明日人間ドックなんですね。大変だ大変だ。もう飲み始めてます。ワインいいないいな。私もちょっと今日はなんかねちょっとシャンパンとかねなんか飲みたかったんだけど、ちょっとまだ飲んでません。はい。まみまみさんもこんばんは。続々集まっております。もう飲んでる人もいれば。間に合いました。伊藤あゆみさん、ありがとうございます。よかった、来てくれた。後でちょっとね告知がありますので。としこさんもメレカリキマカ。そうです、今日はメリークリスマスハワイ語のメレカリキマカというタイトルで YouTube ライブをやります。クリスマスソング満載ですので、きっとみんな歌ったり一緒に歌ったり踊ったりウクレレ弾いたりできるんじゃないかなと思ってます。ふみちゃんありがとう。そうそうそう、今ね今日ここにねいろんなものを並べてるんですけど、これはね結構皆さんから届いたものとかを飾ってみたんです。これねリコさんが作ってくれたリース、ちょっとここ下の方にあるから分かんないけど、このリースが見えるかしら。ちょっとねこの辺に飾ったんですけど、今ドライフラワーになっちゃいました。生のねリースを作ってくださって送ってくれたんですよ。はい、ちょっと今日はライブの隣に登場してみました。そしてね今日ねこのリンゴが不思議だと思うんですけどリンゴをふみちゃんが送ってきてくれましたなんかこのビジュアルすごいなんか魔女っぽい
なんだっけこれ、白雪姫リンゴをね、今日午前中に届いたばかりのリンゴです。ありがとう早速いただいてます。嬉しい。このリンゴもね、だからここにちょっとありがとうの気持ちと感謝でここに置いています。はい、飾ってますよ。リコさんありがとうね。じゃあちょっとこの今年の1年を皆さんとね、なんか振り返りながらぼちぼちちょっとやっていきましょうよ。じゃあ最初に乾杯しましょうか。もうねみんな飲んでるかもしれませんけど、まず後から来る人もいると思いますけれども、皆さんお手元にグラスをご用意よろしいですか？では乾杯。メレカリキマーカー。今日はね紅茶です。この間ちょっとそうそう、これもいただいた紅茶もういただき物で生きておりますみたいな感じになっちゃうはいですリンゴ食べながら見ます。本当ねこれかじりながらやっちゃおうかな私も乾杯乾杯、みんな乾杯してくれてます。ありがとうございますはいねえ、昨日も実はイベントがあって、鎌倉芸術館っていうね、ナーメレオハワイっていうイベントをやってきたばかりで、ホールでねすごい盛り上がって、それは楽しい時間を過ごしてまいりました。そしてその後打ち上げが久しぶりにあって、なかなかやっぱりねイベントはやるでもみんなで打ち上げっていうわけにいかなかったので、本当に何年ぶりかなっていう感じのミュージシャンと主催者の皆様とね打ち上げをさせていただいて、すごい楽しかったんです。そこでもちょっと乾杯してきましたけど、はい船山さんメリークリスマスありがとうございます。はい、じゃあちょっとクリスマスソング歌っていこうかなと思います。では1曲、よし。 We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Good tidings we bring to you and your King. Good tidings for Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. はい、景気づけにちょっと一曲歌ってみました今日はなんかあんまり今まで歌ったことないクリスマスソングもいろいろやってみようかななんて思って、はい、覚えたてのものもいっぱいっていうかほとんどそんな感じでやろうかなって思ってます。はい、これちょっとここにあるの後ろにあったんだけど、これねマイティスーちゃんっていうねイラストレーターさんのイラストです。これはまいちゃんのねなんかいろいろもう紹介しようかなとか、今日のショッピングチャンネルもあります、コーナーもありますのではい、ボノボノグレイスホームさん、アロハ。そしてとしこさんナーメレオハワイ盛り上がりましたね。コラボ嬉しかったです。はい、昨日そうハラウさんね、たくさんのハラウさんとコラボさせていただいて、としこさんのね和栗先生のねお教室とも2曲ご一緒させていただきました。今日も素敵なクリスマスカラーの衣装と曲ですね。ありがとうございます。今日はやっぱりクリスマスだからね、なんか
赤がいいなと思って、あとサンタもねかぶってみました。あ、かほちゃんありがとう、久しぶり。あ、えみちゃんごめん、そうそう、えみちゃんだよねこの名前がさ、そう YouTube の名前がね、みんないろいろ使ってるから、ありがとうございます。さあ、そう今日ねちょっとチャレンジ系の曲をやってみようと思うんですけれども、このウクレレでマツレレで次はお届けします。ケアリー・レイシェルさんのねアルバムに入っているケアロハ・カリキマカというハワイのクリスマスの歌を歌ってみようと思います。この曲は、寒い朝晴れやカラーの山頂に雪の女神ポリアフが現れたと。雪に覆われて太陽が出たら溶け始める穏やかで楽しいクリスマス、みんなに祝福がありますように、そんな素敵な曲です。ちょっと今日初なのでドキドキしております。また言い訳かちょっと初披露聞いてみてください。ケアロハカリキマカでした。いかがだったでしょうか危ないこの曲知ってます？聞いたことあるかな。なんかね結構最近カバーしてるミュージシャンの方もね多くて、昨日もそういえばライカイさんのバンドで歌ってたかな、バンド曲で歌ってたと思います。
とってもね素敵な曲ですよね。まだまだたくさんねハワイのクリスマスソングもいっぱいあるので、またちょっとずつ覚えて来年かな1年後また披露できたらななんて思います。あ、よかったナイス演奏、ナイス初披露トライありがとうございます。みんなに応援されて頑張れるタイプなのでそうそう、だってさやっぱりチャレンジした方がいいよね。アーカイブ残っちゃうけどさあ、水江さんありがとうございます。もうさんうっとりよかったうんねえ、マルヒや平和ね、穏やかな。そうクリスマスってやっぱそういうね平和とかみんなの幸せ、人の幸せ、家族の幸せ、そういうものを願うっていうそういう気持ちになるところがすごい私も好きだなって思います。あとちょっと静かな気持ちになるよね。素敵な曲ですね。はい、本当にそうしっとりしてて、そうそうしっとりしてて初めて聞きました。ぜひ聞いてみてください。これアルバム何に入ってるんでしょうか。ちょっと調べるの忘れちゃったんですけど検索すると出てくると思いますので、ケアロハカリキマカという曲です。見てください。はい、ではちょっと待ってね、なんか今日噛んでる噛み噛みだな昨日打ち上げで飲み過ぎたわけではないですよ。本当は今日も飲みながらやっちゃおうかなとかちょっと思ったんですけど、声がガラガラになるとね、みんな聞いてる人がねちょっと嫌でしょなので我慢してます。じゃあ、どんどんちょっと歌っていこうかしら。次はもうみんな知ってる曲です。次、そうですね、ホワイトクリスマスを歌おうと思います。でこの曲よくライブでも演奏したり、あとはウクレレのレッスン、私の生徒さんにウクレレの弾き語りでこの曲を教えたりとかもしてるんですけど、今日はですねなんとちょっとハワイ語を混ぜて歌ってみようと思います。ロバート・カジメロさん、よく私話題にしてますよね。カジメロさんのアルバムを聴いていたらこのホワイトクリスマスが入っていて、でそのバージョンずっと聴いてたら途中から2番からハワイ語になったんですよ。でおっと思って、あ、これハワイ語なんだ、ハワイ語だったんだと思って改めて聞いて、でちょっと耳コピでハワイ語書き写して歌詞カード多分どっかにあるのかもしれないんですけど、ちょっとそこでバーッと書いて、で今日歌ってみようということでチャレンジをまたしてみようと思います。多分直訳なんじゃないかなと思うんですけど、ほとんど2番からハワイ語になるバージョンちょっと聞いてみてください。I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your day
イトクリスマスでした。どうでしょう、ハワイ語バージョンね。いいですよね。ちょっと途中からおっていう感じがあって、ちょっと英語とハワイ語が混ざってミックスされてる感じ、素敵ですよね。ちょっとこのバージョンもこれ今度譜面とか作っちゃおうかな。ケアロハカリキマカはマルヒアに入っていました。アルバム。ありがとうございます。調べてくれた健太郎さんクリスマスムード高まってきた、イエイイエイもうすぐだよね、すぐですよね。なんか12月入るともう街がクリスマスなんで、なんかそういう気分になっちゃいますよね。全然クリスチャンとかじゃなくてもなんかそういうワクワクする感じが好きです。私も素敵。ナイス耳かぴよこしいっぱい褒めてくれるありがとうございます。ハワイ語バージョンね、いいですよね。かじめさんの聞いてみてください、よかったら。最近ほらエイミーさんもねクリスマスアルバムとかあってね、あれも私よくお家で今聞いたりしてます。あれもハワイ語バージョンのいろんなクリスマスソングね入ってますもんね。Spotify とかにも入ってるので、それで探すとあれいいですよね。 Spotify ってこうクリスマスとかって検索するとクリスマスの曲のプレイリストが出てきて、それでいろんなの聴けるから、クリスマスのジャズバージョンとかさ、あとディズニーとかね、時々ハワイとかねやるといろんなクリスマスが楽しめて好きです。ね、楽しみよね。クリスマスソング聞くとワクワクするよね。ふみかちゃんありがとう。ウクレレ軽快なのに歌はゆったりしっとりなのが不思議でいいねそれね、ありがとうございますそういうの好きです私。生で聞きたい。生で聞きたい。はい、伊藤あやみさん素敵です。生で聞きたい。そう、生で聞けるのがね、もうここでちょっと告知を入れちゃうとですね、この流れで生のライブがあと1回今年あります。12月の21日の水曜日に六本木のバードランドってご存知ですか？もう老舗のバードランドさん、テレビでね放送してますよね。見たことありますかね？バードランドに私初出演することになりました。ねえみーとか言ってで夜なんですけど、7時スタートだったかな、よかったらもし21日なのでもう本当にクリスマスって感じの時なんですけど、メンバーがギターの神保さんと私と、そしてウクレレ世界チャンピオンのジャズームカフェさんっていう方と初コラボライブです。はい、ぜひ、3人のコラボもありますし、ジャズームさんがベース弾いたりもするシーンがあるかもしれないし、そしてねフラのゲストが素敵なゲストさんが踊ってくださるシーンもあったり、あとはちょっとテレビの中継じゃないな、収録が入ったりするかもしれないので、テレビで流れるかもしれません。よかったら皆さん乾杯しに来てください。リアル乾杯。まだチケットが大丈夫と思うので、私の公式 LINE 登録している方とかはそこからメッセージで予約していただいてもいいし、あとはお店のバードランドさんに直接連絡するとお席の予約ができますので、ぜひぜひお食事と音楽を楽しみに来てください。はい、告知コーナーでした歌ウクレレサンタの帽子もかわいいこの帽子なんか大きくてね、顔がこう下がってくるから気をつけないと顔が下がってくると眉毛が下がってくるそうね、モーさんもバードランド来てくれる、嬉しい。水江さんも行きますよ、楽しみ、嬉しい。バードランドしてます。皆さん知ってますね、やっぱね。そうちょっと楽しみなんですよ私も。オンラインチケット、そうありがとう配信チケットね。そうなの、それの宣伝をしてなかった。配信があるんですよね。リアルでもしそこまで来れない人、六本木夜ちょっと出れないわとかそういう方のために配信のチケットがあります。
なのでこのようにちょっとお家からそのバードランドのステージをこうやって覗き見できますのでぜひそちらのチケットも販売中です。よかったら見てください。バードランさんのホームページにそのリンクが貼ってあります。21日のその私たちのイベントをクリックすればそこから予約ができるはずです。よかったらねそちらでもお楽しみください。そうウッチーさんとライブとはいけないけど楽しい。そう配信よかったらね見てください。よいしょ。ちょっとウクレレ置いておしゃべりしようかな。もう喋ってるけど十分この間ね昨日ねナーメレオハワイっていうイベント鎌倉芸術館であったって言ったんですけど、そのさっきここにマイティスーちゃんの絵がねこれなんかねなんとクリスマスカードなんですけど、昨日お買い物をした人が先着でもらえるっていうカードでした。で私は自分へのクリスマスプレゼントっていうわけじゃないですけどお買い物しました。そちらの今日の本日の商品1つ目を紹介したいと思います。マイティスーちゃんのオリジナルの新しい商品の一つかな。もしまいちゃんが見てたら書いてなんかコメントとかくれたら嬉しいけど、見てないかな。これを買いました。じゃーん。ポーチ。このちょっとねなんか不思議な素材でしょ。このちょっとビニールっぽいんですけど、これはなんとアルミ、中にねちょっとアルミがアルミのこのフィリピンのねアルミのジュースのパックで作ったエコバッグなんですよ。ご存知ですか？この絵を描いたのがまえちゃんで、なのでこれはちょっと多分リサイクルではないのかもしれないですよね。新しくこれ作ってると思うのでリサイクルじゃないかもしれないんですけど、これはなんかフェアトレード商品でフィリピンのね女性のこう働く支援だったりね、あとはお仕事をね学校を作るねもうなんか活動してたりとかするブランドさんらしいですよ。でこのようにいっぱい入ります。ここにあったね説明がね、 NGO 団体によるこのエコ活動でフィリピンの人々にたくさんの雇用を、そして学校へ通える子どもたちがどんどん増えていますっていうふうに書いてあります。素敵ですよね。素敵な活動ですよね。メイドインフィリピンなんですけど、これのなんか私はこのポーチ、ちょうど化粧ポーチがこのぐらいの大きさの欲しかったからこれ買ったんですけど、あとはねこういうミニのバッグとか大きいバッグとかクーラーバッグとかフラのパウが入りそうなすごい大きいやつとかもねいっぱいあっておすすめです。スーちゃんがいる。マイティスーちゃんがいるよみんな大人気のスーちゃんがいるよもうスーちゃんねスーちゃんそのものがねこのイラストの女の子みたいなんですよ。可愛いのでお買い物してて、昨日おしゃべり久しぶりにしてたんですけど、こんなねこれも絵が可愛いの。これ見えるかな。ちょっと私の白バッグがいいか。こういう見えてます？クリアファイルとかこんなのもあったり、絶対可愛いでしょ。女子好きですよね。あとこのメモ帳がとにかく私いいなと思って最初に買うって言って、これはこんな見えますか？ここにメモ書くの下に。でこれはちょっとすごいこの絵が可愛くてインパクトがあってセクシーで好きで、これも買って、でこれはねこの下にメッセージ書くんだけど、よく私CD をね通販で買ってくださる方とかこういうお手紙をねつけてるんですよ。直筆っていうか自分でお手紙書いて渡してるんですけど、送ってるんですけど、そのお手紙帳をいつもねまいちゃんのやつで書いてたので、もうこれ新しいのまた買おうと思ってゲットしてきました。
もしね皆さん何か私の通販を買った場合はこれでもしかしてメッセージが来るかもしれませんので、その時はね見てみてください。どこで買えるんだろう、まいちゃんのその商品って。なんかインスタとかもやってるし、マイティスーちゃん、トロピカルイラストレーターさん、すごい素敵なんですよ。もうどれも可愛いの。あ、しなもちゃん可愛いって言ってるいろんなグッズあるんだよね。よかったらマイティスーちゃんで検索して見てみてください。なんか11月3日に築地のライブで恵子さんを見ました。素敵で癒されました。斉藤恵子さん、ありがとうございます。私と同じお名前だ字も一緒嬉しい、ありがとうございます。はいまいちゃん遠慮してるもうぜひぜひみんな見てね、チェックしてね。マイティスーちゃんです。後でいろいろまた他の商品も紹介しますからね、今日はいきなり楽しい。ともさんこんばんは。そういきなりショッピングコーナーですいません。ここの辺に飾っとこうかしら。見えないね。なんか下に物置いてもあんまり見えないんだな。そうだね。ちょっとここに置いておこうかな。で飲みつつ、皆さん何飲んでるんですか？プアレイヨハナの菊田さん、ひろみさん、グープはパカラナありがとうございました。そうそう、昨日ね踊っていただいて嬉しかったです。そう、その時にねYouTube ライブが明日あるので皆さん見てくださいねって言ったら、皆さん見ますって言ってくれて、ちょっと初めてで緊張してます。まいちゃんがかわいいはい、ありがとう。初チャットすごい嬉しいな、貴重だな。まいちゃんインスタライブとかもやってるのにね。そう時々商品紹介とかでやっててくれたりとかするので、そういう要チェックでございますよ。はい、ひろみさんありがとうございますじゃあ歌ってる途中でも何でも皆さん好きなこと書いていってくださいね次もう一曲、そろそろ歌いましょうかね。はい、次はちょっと1曲だけ今日ハワイアンじゃないクリスマスじゃない曲をやろうかなって思います。この1年間ねいろいろライブ活動もしてきて、結構今復活してきてハワイアンミュージシャンも忙しかった方も多いかもしれませんね。でその中でこの最近の後半あたりにこの曲のリクエストで歌わせていただくことが何回か重なったんですね。人気の曲っていうことだと思うんですけれども、すごくいい曲だなって思って私もすごい好きになって、それをリクエストきっかけに好きになった曲の一つです。ナタリー・アイさんの曲「ワイメア・イカライ」という曲をお届けします。ハワイ島ワイメアの霧雨に包まれてマウナケア山の美しさを見る、作者のナタリーさんが家族との思い出を込めて歌った曲だそうです。じゃあちょっと歌ってみようと思います赤ひほいやうあいけあいきまい川の青おひわひわやまうなけ
ありがとうございました。ワイメアイからお届けしました。いかがだったでしょうか。いやーなんかすごいこれもいろんなシーンが浮かびました。今年ね、そのいろんな方とコラボさせていただいて踊ってくださっている方の絵がすごい浮かんで、景色が浮かんで、そのステージの景色とこの歌の景色が重なってすごく今幸せでした。昨日も歌わせていただきましたね。ラウアエの皆さん踊ってくださいました。あと田中慎さんがね、これ11月3日のそれこそさっき言ってくださったイベントでソロで踊っていただいてね、もう鳥肌でしたあ、ひろみさんスーパーチャットありがとうございます。水井さんもありがとうございます。あ、ふわれヨハナのゆうこ先生、あれ一緒に見てくださってるんですか。ありがとうございます。お世話になりました。昨日はお疲れ様でした今日その打ち上げみたいな感じになってますね。本当にありがとうございます。いつもありがとうございます。嬉しい。そしてまたスーパーチャットひろみさんありがとうございます癒される。よかった。ケラちゃんのママケラちゃんと見てるのかな。綺麗な歌声歌りしちゃいます。ありがとうございます。素敵な歌声、エビさんありがとうございます。癒されます。皆さんありがとうございます。アヌエヌエスさん、田中伸先生のフラと恵子さんの歌声インスタで拝見しました。素敵でした。そうですね、インスタに上げちゃったんですよね、あれね。つい素敵すぎてもう思わず上げてしまったものなんですけども、あれはちょっと一生の思い出ですあのシーンは。なんかそういうのってありますよね。なんかあのステージのあの瞬間っていうのね、やっぱり。姫井さんありがとうございます。森和子さん、透明感があって癒されます。だって嬉しいとしこさんもありがとうございます。スーパーチャットいつもチップもいただいてるのにすいません。毎回ちょっと言わせていただいてるんですけど、この配信はもちろん無料で、どんどん皆さんが見ていただいて広めていただけるのが一番嬉しいですけど、チップがね買えるサイトとかもありますので、よかったら下の方にリンクが貼ってありますので見てみてください。はいね、素敵な曲ですよねこれね。しんくん今来たよ。ちょうどいいまだ宣伝してない。皆さん素敵なハイトーンボイス。よかった。今日ちょっとね昨日打ち上げがあったんで声出なかったらどうしようって思ってたんですけどなんとか頑張りました船屋さんチップもありがとうございます。気持ちよく踊ってしまいましたね。としこさんも昨日この曲で踊っていただいたので今も踊ってましたもうね自由に皆さん踊ったり歌ったりしてくださいよ。今日は忘年会なんで一応ね忘年会か。1年振り返らないとな。皆さんもどうですかね。今年1年どんな感じでしたかね。そう、昨日のイベントの前にねMC のみおさんっていうね方がいらっしゃるんですけど、私大好きでみおさんいるとすごい絡んじゃうんですけど、いつもいつもその MC の方って本番前に今日言いたいこととか言ってほしいことありますかとかって聞きに来てくださるんですよね。その時にみおさんから質問があって、今年一番爆笑したこと何ですかとか急に言われて急に言われると全く思い浮かばないもんですよね。皆さんどうですか。もうよかったらチャット書いてください。今年一番なんか爆笑したことって言われて、もうずっと悔しくてもうなんか考えちゃって、でもなんか思い浮かばなかったんですよね。でなんかこう飲み会で笑ったりとかそういうことはあると思うんですけど、それはねあんまりちょっとみんなに言っても分かんないしなとかね思って。でもなんか爆笑するってやっぱりすごいストレス発散になるし、ものすごい気持ちがこうリフレッシュするし、この間はちょっと前回のライブでは泣くっていう話してたんですけど、泣くとこうストレスが
解消されるっていうか、スーッとこう癒される、自分がこうリセットされるような感じがあると思うんですよね。でも爆笑も逆のこうエネルギーがわーって発散されて、なんかオープンになる感じですごく多分体にいいですよね、笑いもね。でも昨日はすっごいもうずっと爆笑してたんですけどステージの裏とか打ち上げとかですごい楽しい時間だったんですけどね。うん、でなんかその爆笑した時ってそうやってだから忘れちゃうんだなと思って、だから忘れちゃうんだったらこう爆笑した時に日記をつければいいんじゃないかなって思って、爆笑日記、こう1爆笑みたいな2爆笑みたいなそうするとなんか後で振り返ってまた笑えたりするかなみたいな、なんかそういう日記もいいじゃないですか。ちょっと子供風呂入れてくる何の報告ですか面白い行ってきてください。今ちょっと笑った皆さん自由でいいんですよ。それはもうつけっぱなしでどっか行っててもいいですよ。本当アーカイブも残りますので後で見てください。そうなんかこう感謝日記とかよくね言うじゃないですか。でもね爆笑日記もねなんか来年ぐらいやってみようかなってちょっと思ってます悪いことはほら忘れていいけど、なんかいいことはさ思えてると楽しいじゃないですかって言って、誰も爆笑したこと思い出せない感じですね。書いてくれないっていうことは最近爆笑したことでもいいし、1年間だとちょっと長すぎるな。はいじゃあちょっと歌ってみようかな。次何歌うんだっけ。うんよし、じゃあちょっと一曲ねしんくんが子供のお風呂を入れてる間に爆笑日記いいですね。ともさんぜひつけましょうよ、来年やりましょうよ。なんか日記に書こうほんと一行でもいいもんね、こうやって爆笑メモがで爆笑メモが笑えますねなんかそこの日記がさそこにあるだけでなんかこう元気になりそうですよね悲しくて泣いてる時にその爆笑日記っていうのが目に入ったらなんかちょっと泣いてられなくなりそうじゃないですか来年つけてみましょうよみんなで。なんか来年が楽しみになってきたじゃあちょっと歌うんですね。はい、歌いましょう。じゃあこれも、この間ねフラの方が踊ってくださって初めて歌ったクリスマスソングなんですけど皆さん知ってると思います。街に買い物とか行くとなんかこの曲が必ず流れてて、今まであんまり気にしてなかったんですよ。クリスマスソングって街に流れてるけどあんまりこう何の曲かなとかって思って聞いてないじゃないですか。でもこの曲今年歌ったんでなんか耳に入るようになっちゃって、そうするとあここでも流れてる、またこの曲だみたいな感じに思えて、やっぱり代表曲なのかなって思いますウィンターワンダーランドを歌ってみます。Sleigh bells ring, are you listen? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight. Walking in the winter wonderland. Gone away, here's a bluebird. Here to stay, here's a new bird. They sing a love song, and we go along. Walking in the winter wonderland. In the middle we can build a snowman.
ミンターワンダーランドをお届けしました。あ、久子さんもスケジュール帳に書いてみようかな。あ、ともさんハワイ手帳につけてみます。そうですよね。自分の普通の手帳につければいいんですね。爆笑日記ね。わざわざ買うこともないか。あ、チュラちゃん、メレカリキマカ遅れましたが間に合いました。ありがとうございます。ともさん、クレレバージョン楽しい。ね、弾き語りいいですよね。いろんなクリスマスソングの弾き語り。楽しい。そう。これも言っとかないといけないんですけども。今度の12月の18日の日曜日にまた第3回目になるウクレレとボーカルのオンラインレッスンを開催する予定です。で、今回は12月なのでクリスマスソングにしました。清この夜のハワイ語版のポーライエという曲なんですけど、こちらをレッスンしたいと思います。これ今募集中でどなたでも受けられるようになっています。で、オンラインで Zoom を使ってレッスンするんですけど、もしリアルタイムで受けられない人はこの YouTube ライブみたいにちょっとアーカイブっていうのがあってアーカイブ受講できるようになっています。なのでその日間に合わなくても後からその動画の URL が送られてきてそちらを見ながらご自宅でレッスンができるっていうスタイルです。なかなか実際通えない方とかちょっと遠くてねこうコンタクトを取れない方とかあとは自分の好きな時間にウクレレ弾きたいなとかねそういう方はきっといいんじゃないかなって思ってやっています。おかげさまで第1回目も第2回目も皆さん楽しく終了しています。でその第1回目と第2回目も一応アーカイブで今からでもそのビデオを買うみたいな感じでアーカイブを買うこともできるんですけれども結構リアルで参加されるの楽しいと思います。一方的に私がレッスンするけど終わった後に質問タイムとかあって皆さんとおしゃべりしたりとかいろんなね地方の方も参加してくださって全国から参加してくださっててあと海外の方もねいたりしてねすごい盛り上がってるのでよかったらこの今日の詳細 YouTube のこの今の画面の下の詳細欄みたいなところにリンクを貼ってあると思うのでそこから買えるようになってます。よかったら見てみてください。そうこのねレッスンについての詳細のどうやってレッスン受けるのかとかその細かい説明をね今度インスタライブとかやってみようかなって実は思っているんですよ。喋るだけのライブ商品説明ライブみたいなやつ商品っていうのか分かんないですけどレッスンの内容を説明してなんかやっぱりね分からないとなかなか申し込みしづらいかなと思うのでそれも計画中です。もしインスタグラムやってる方いたら突然私がそういうライブ配信するかもしれないのでよかったら見てください。できたら14日の夜かなとか8時ぐらいかなとかね思ってるんですけどよかったらね興味のある人はそこで細かい説明を詳しい説明を見てください。イエーイGJ って何どういう意味すいませんわかんないつまネタがいろいろあるつまネタがいろいろあるんだけど本人の名誉のためにやめときますっていうのはさっきの爆笑の話ですね。爆笑したエピソードの話ちょっと気になるので個人的に今度聞かせてくださいツリーに黒子の衣装が欲しいエイトと書いてあった何それ黒子の衣装ってどんな衣装かわいいね。お子さんがいる方がね多分今クリスマスツリーの下にサンタさんへのプレゼントを書いてるんだと思います私はもう多分もう書いてもサンタさん来てくれないので大人だから羨ましいな。
黒子の衣装ってどんなんだろうね。全部黒の全身黒い衣装ってことそんなものが欲しいのか。面白いな。いいですね。みんなのところにサンタさん来るかな。ポーライエほかあさってやります。演奏があるんですね。船屋さんどっかで楽しんでください。かわちゃんありがとう。チップありがとう。グッドジョブなんだ。ごめん知らなかった。今流行ってんですかその言葉。はい。いろいろ教わってます皆さんから。嬉しい。いっぱい見てくれてる。しんくんそういえば今ね子供をお風呂に入れてきますって言ってたしんくんがちょっと実は商品第2弾紹介したいと思います。これタイトル何にしよう。稽古のショッピングコーナーとかでいいですか今ここ実は今日これ敷いてて登場した時にちらって映ってたかもしれないんですけど、これ今座布団じゃないんですけど、このぐらいの形なんでしょうすごいいい匂い。これはなんとカイロなんです。ぬくぬくのぬかっていう商品でぬか袋カイロなんですね。ちょっとずっしりちょっと重たいんですけど、これは中に何が入っているかというと、ちょっと商品の説明を見てみよう。こういうね素敵な案内が入っていて、これはレギュラーサイズのカイロなんですね。で電子レンジで温めます。で何度も使えるぬか袋カイロです。水蒸気の力でじんわりと温まり、袋の中にはぬかと塩と米とハーブが入っています。冷蔵庫に入れて冷やしても使えますよっていうものです。これがね電子レンジで1分30秒この大きさだと温めます。600ワットで。で隣にコップに水を張って一緒に入れて、私はちょっとこれ大皿のお皿にのっけて一緒に温めてるんですけど、それでチーンってやりますよね。そうするとねちょっとなんかじんわりあったかくって、一瞬なんかこれ温まったのかなっていうぐらいのなんか柔らかい温かさなんですけど、それをね私は今お尻に敷いてたんだけど、お尻に敷くのもおすすめなんですけど、肩にこうやったり、このじわーって感じで30分ぐらい多分温か時間なので、今ちょっとだいぶちょっと冷たくなってきてますけど、寝る時に私はこれをチンしてお布団に一緒に入れて、で今日ちょっと冷たいなと思うとことか、なんかケアしたい場所、例えばなんかお腹がちょっと痛い張ってるなったらお腹に乗せてみたり、このずっしり感がたまんないんですよ。ちょうどいいこの感じわかりますね。でシンク戻ってきた。子供風呂入れてきた。このね子供風呂に入れてきたって言ってるシンくんの商品です。お友達のしんいちくんの、商品なんですけどもでねすごいいい匂いがするの。ぬかの匂い、すごい天然の自然の匂いがして、その香りにもめっちゃ癒されます。でレンジでチンしたのを私はお布団に入れてお腹乗せたりとか、あとはね足がすごい冬冷たくなっちゃうんですよ、寝てる時に。だから足の下にちょっと置いて挟んで寝たりとかして、そうするともうふわーってぐっすり寝れます。でちょうど30分ぐらいで冷えてくるから、なんか眠りについた頃にはなんかスーッと元の常温に戻ってる感じ。これすごいおすすめ。冷え性の人はめっちゃね、そうテュラちゃんも。でこれ可愛いでしょ。この色も素敵ですね。紫、ちょっと薄紫の色で、これは
一色ですかね。でカバーがこの色なんので、この中外して洗えるカバーを洗えます。でこの中は洗えないんですけど、天然のものなのでね、取り扱いをしっかりと、あんまり夏とかそのまま置いとくと良くないのでね、ちゃんとケアしてって、これ説明全部書いてありますのでね、使い方が。ぬくぬくのぬかっていう商品です。で調べると三栄庵っていうね、どこに売ってますか。そうそう、どこに売ってますかしんくん。三栄庵っていうちょっと書き込みよかったらブランド名とかしんくん書き込みしてください。そう、カイロは熱くなりすぎるので、そうなの。そういうなんか自然のものじゃないああいうカイロとかってなんか熱いし、なんか乾燥する感じがするけど、これはほんとしっとりって感じなんか水分を含んでる感じがすごい気持ちいいです買いたくなってきた説明上手ですね。そうそう、今年の私の思い出の一つはショップチャンネルに出たっていうことですね。4月に突然オファーがありまして、ちょっとピンチヒッターでショップチャンネルに出て洋服のブランドを説明1時間ね、ずっとアドリブ合戦をするっていう初めての体験をさせていただいて、それだからってわけじゃないんですけど、その前からこれはやってますよ、この YouTube の商品コーナーは。ね、これ絶対おすすめで、これが私が買ったのは今リモートワーカー応援セットっていうのをやっていて、このお家でこう皆さんいる方が多かった時期にこれ始めたと思うんですけど、この、カイロと、そしてもともとはそのぬかということはお米を作ってるんですよね。そのしんくんのご家族でね、三円庵っていう。でそのお米、こちらにございます。コシヒカリアモーレっていうお米がね、石川県で作っていて、このお米の1キロと、名前がおしゃれなんですよね。自然循環型農法で作ってます。でとこの甘酒、これ玄米甘酒です。前もね YouTube ライブで紹介したことあるんですけど、これがすごい美味しくって、また私これ今日紹介しようと思って注文したのにもう半分以上飲んじゃってちょっと減っているんですけど、これもあったかいのいろいろ牛乳で割ったり美味しいですよ。こんな感じで、このセットがね今3点セットでちょっと割引になって売ってたりするので、ホームページでよかったら三円庵調べてみてください。これおすすめです。はい、商品説明終わりました。シンクいなくなっちゃったね。このリンクもライブ終わった後に下に貼っておきますね。よかったらクリスマスプレゼントにしてみてください。登場した。会社の名前は三円庵です。お米作ってます。はい、チャットに今しんくん本人が書き込んでくれてます。三円庵の字がこんな字ですっていうね。それで多分チャットってリンクが貼れないのでね、後で私が下に詳細欄に貼ろうと思いますので、気になる方よかったら見てみてください。もうこれはすごい今年の冬のおすすめです。途中で何かアピールポイントがあればしんくん書いてくださいね。なんかね、お友達ですごいいいものを作っている人とかどんどん紹介したいなって思ってるので、皆さんもなんかこんなおすすめありますよとかあったらついでに教えてくださいなんか本当お買い物コーナーになっちゃったね。じゃあ次歌おうあともう少しだけ歌いたいと思います。次は日本語で歌います。これも初めて歌うけど可愛いなこの曲と思って、調べてみました。したら歌詞がすごい有名で、1番は知ってたんだけど1番2番3番4番5番まであるんですね。慌てんぼうのサンタクロースです。皆さんもぜひ歌ったり踊ったりしてください
慌てんぼうのサンタクロース、クリスマス前にやってきた。急いでリンリンリン、急いでリンリンリン、鳴らしておくれよ鐘を。リンリンリン、リンリンリン、リンリンリン。慌てんぼうのサンタクロース、煙突のぞいて落っこちた。あいたたどんどんどん、あいたたどんどんどん、真っ黒黒毛の顔。どんどんどん、どんどんどん、どんどんどん。慌てんぼうのサンタクロース、仕方がないから踊ったよ。楽しくチャチャチャ、楽しくチャチャチャ、みんなも踊ろうよ僕と。チャチャチャ、チャチャチャ、チャチャチャ。慌てんぼうのサンタクロース、もう一度来るよと帰ってく。さよならシャラランラン、さよならシャラランラン、タンブリン鳴らして消えた。シャラランラン、シャラランラン、シャラランラン。慌てんぼうのサンタクロース、愉快なおひげのおじさん。リンリンリン、チャチャチャ、どんどんどん、シャラランラン、忘れちゃダメだよおもちゃ。シャラランリン、チャチャチャ、ドンシャララン、シャラランリン、チャチャチャ、ドンシャララン。慌てんぼうのサンタクロースでした。この歌かわいいよね。なんか楽しくなる歌ですよね。慌てんぼうのサンタクロース。シャラリンリンチャッチャ、シャラランリンチャッチャッチャドンシャララン。この歌詞がこんな歌詞だったんだっていう感じだったんですけど、面白い歌ですね。はい。さあ今日も残すところあと1曲で一応ライブ終わりにしようかなと思ってます。ショップチャンネルの時もどんどんお洋服が売れていったから、これもまた売れちゃいそう売れるといいなって思ってます。本当にでもいいもの、いいなと思ったものだけを紹介しているのでやらせはございません。玄米甘酒はすごい体にいいですよ。やっぱりね、甘酒ってなんか飲む点滴じゃないですか。なんかだから朝飲んだりとかしてます。あとはね、私はよくヨーグルトの中にタラって垂らしたりとか、甘みがちょっと欲しいなっていう時、それでバナナを入れたりとかして、それもすごい美味しいです。かわいい慌てんぼうのサンタクロース、かわいいありがとうございます。幼稚園の頃一緒に歌っていたかもね。そうだ、幼稚園から一緒のふみかちゃん、そう、幼なじみが見てくれてるからね、歌ってたかもね。そうだよね、その頃はしてたかもね。かわいい曲。そう、なんかテンション上がるから、これ皆さんおすすめですよ。ウクレレもシンプルなので、今はちょっとキーを交互にしてみました。 DCDCDC みたいな感じでアレンジしてみました。こんな陽気な歌詞だった。そうそうそう、陽気だよね。娘と一緒に歌いました。まいさんありがとうございました。先日もお世話になりましたね。子供たちと楽しめるクリスマス、いいですね。
嬉しい。さあ、じゃあちょっともうあっという間ですけれども、最後の一曲ですか。一応歌ってみようかなと思います。ではシルバーベルズという曲を歌います。City sidewalks, busy sidewalk in the holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. Under every street corner you hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring a ling, hear them sing. Soon it will be Christmas Day. Strings of sleigh light seems to rise, bring a bright red and green. Other shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kitten. This is Santa's big scene. And above all dispersal, you hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Lingering, hear them sing. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. シルバーベルズ、ありがとうございました。ちょっといっぱい間違えちゃったけどありがとうございました。大好きなクリスマスソングだった。嬉しい。ありがとうございます。ちょっと3箇所ぐらい間違えましたはい、今夜もありがとうございました。なんかね、寂しいですね。終わっちゃうの、今年も。でもなんかすごく充実した1年だったと思います。そしてこの YouTube ライブもね、毎月続けることができて、それも本当に皆さんが毎回楽しみですって言ってくださって、終わった後にもすぐ次のライブが待ち遠しいですとか、そんなメッセージをくださる方もいて、なんかそれがすごい励みになって、じゃあまたやろうって思って続けています。また来年もこのペースでできるかな、なんかできる限り続けていきたいなと思っています。ちょっといろいろネタがね次何やろうかみたいな毎回いろいろ探してはいるんですけれども、また面白いことをテーマを考えながらやっていきたいです。それもすごい楽しいんですよね。テーマ考えて、それでいろいろ曲調べたり、あと曲の内容を調べたり、そして商品を商品なんか商品コーナーができてから、今回ライブ何紹介しようかなみたいな感じにもなってきて、そういういろんな勉強になるのでね、自分のためにも続けていきたいと思います
ありがとうございます。あ、よかった。だって。あ、みおさんがいた。みおさん、ありがとうございます。昨日はたくさんの爆笑をありがとうございました。MC のみおさんね。ライブのほんと10分前ぐらいに、昨日私がすごい変顔してるやつ、LINE で送ってきて、もういきなり爆笑しましたよ、ライブ前に。おかげさまで。つけときます、日記に。素敵な曲、まいさんありがとうございます。ふなやんさん、ナイス演奏、間違えました、言わなければ誰も気づかない説。そうなの、私言っちゃう人なの。すぐ顔に出ちゃうタイプ。ね、よくないですね。アンコール、ありがとうございます。お疲れ様、楽しかった。21のリアルライブ、楽しみにしてます。詳細もう一度教えてください。詳細は、バードランドです。六本木のバードランドのアロハナイトですかね。ちょっと待って、細かい詳細が分かんない。7時スタートかな。そしてお酒を飲んだりしながら、お食事もなんかクリスマスのスペシャルメニューもあるみたいなので、それを食べながら1部と2部のショーがあります。そこで私とジモさんとジャズームさんとコラボがありますので、ぜひぜひ遊びに来てください。こんな感じでいいかな。花穂いっぱい来てる。ぽーちゃんもいたのね、ありがとう。ひろみゆうこさん、ゆうこさんありがとうございました。お二人で見てくださってありがとうございます。まいちゃんがいる。この間バーに行きました。まいちゃん、ビリーのバーっていう新宿のね、新宿でバーをやってるんですよ。その女性一人ですごいかっこいいまいちゃん、ありがとう。ビリー行ってください皆さん。予定通り花穂お願いします。バレてる。早いクリスマスソングありがとうございます。そうなんです、予定通り。じゃあ花穂行きたいと思います。もう一曲あるよね、やっぱり普通ね。はい、じゃあ本当の最後の最後にもう一曲クリスマスみんなが知ってるのをお届けして、みんなで歌って終わりにしたいと思います。じゃあジングルベルカニカニペレシャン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 。走れソリよ風のように、雪の中を軽く速く、笑い声を雪に負けば、明るい光の花になるよ。ヘイジングルベルジングルベル、鈴が鳴る、鈴のリズムに光の輪が舞う。ジングルベルジングルベル、鈴が鳴る、森に林に響きながら、ハウレマイカハウアホロのラコ、マルナオナクラメナレオハウオリ、カニマイナペレハウオリヌイノ、カヘレアナイカホロハウケイヤポ。ヘイカニカニペレカニカニペレカニマウマネ、レアレアマコイカホロホロイケカアリヨホカヒ、カニカニペレカニカニペレカニマウマネ、レアレアマコイカホロホロイケカアリヨホカヒ、森に林に響きながら、ヘイメルカリキマカ、ありがとうございました。今夜も楽しい時間、皆さんありがとうございました。ご一緒してくださいまして。バードランドのスケジュール、後でちょっと明日にリンクをもう貼ってあるかもしれません。詳細欄に
貼ったので、今後の情報ですね。ワードランドは12月21日、18日はオンラインレッスン、フォーライエ清子の夜をウクレレレッスン直接ちょっと私から習ってみたい人はぜひぜひ参加してください。あともしかしてインスタライブ、トークライブを14日の夜にできるかな。インスタやってる人はよかったら見てください。あ、カムリもしかして違うかな。子供の頃に戻れるってカニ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 ペーレカニカニペーレジングルベルです。カニカニジングルペレベルでした。スーちゃん最後まで見てくれてありがとう。マイティスーちゃんがみんな見てるよ。大人気のイラストレーターさん、トロピカル。はい子供が踊ってミルクを飲まないよかった、踊ってくれたんだ、嬉しい。はなちゃんありがとうございました。では、本当に皆さん今年もあと少しですけれども毎日、健康でね元気に過ごしていきましょう。そしていっぱい爆笑できるといいですね笑って泣いてね、もう楽しんでください。2022年でまた来年も遊びに来てくださいね。はい、いっぱい皆さんコメントいっぱい来てる。もう全部読みたいなとしこさんもありがとうございます。りこさんありがとうございます。まいさん、子供の習い事があって遅れてしまったけど楽しかった。ありがとうございます。ともさんもありがとうございます。エアハグ、そうしましょう。帰宅後の楽しい時間ありがとうございました。良いお年を。はい。ではエアハグをね皆さんとして今年最後のエアハグでございます。ちょっと皆さんで画面の前に来てもらって、せーのギュッ。マハロありがとう。パッではでは、また来年会いましょう。メレカリキマカ&ハオリマカヒキホー。ではではありがとうございました。マハラ、良いお年を。またね。